37m。竿をなるべくもう少し起こしておいて。うん。まあ、あと俺携帯忘れてんそ車に。のぐらいそのぐらい。よう引いてるわ。向こう引くときは巻かないようにね。はい。もうあとは慌てないようにね。はい。そんなことってあるんや。今何メーターですか。20m。はい。頑張れよ、まそう。よっしゃ、それでさ、もうそこ置いといて、糸持ってください。はい。よいしょ。それでいい。もうちょこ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 。上げて上げて、ちょっと糸見て。開いた。よっしゃー。ありがとうございます。ちょっと持ってくれます。はい。そんなことってある。船長あるんですか。大きいですね。いいよ。よかった。